迫力ありそう。イエーイ。ペンギン近づいてみた。ペンギン近づいてみた。倒してる倒してる倒してる倒しちゃダメよ。あ、これ来るかな。来るかな。これで組まれて倒れるパターン。うん、確かに。来るか。おー、大丈夫。水車もいける？いけるか。いけるでしょ。だって風車関係ない。これ結構迫力ある。確かに。いけ。ファイヤー。3、2、1。ファイヤー。イエーイ。なんではるかさんさっき3、2、1。そうそう、日本語でちゃった。そう。まあいいよいいよ。まあいい、完璧だった。うん、ダメだった。